この作品の小野さんの役を見てると、なんか自分の母親もああやって一生懸命生きて、楽しくもあり苦しくもあり、なんかこう人生を謳歌したのかなと思うと、少しなんか安心したりして、そういう気持ちを感じさせてくれたのもやっぱり小野さんのおかげだと思うんですよね。あと、あの小野さん、最後に、悪いことも言ってくれってさっき言われたので、一つちょっと申し上げますと、どうしてもこう眉間にシワが寄る癖がある、あるんですよ。で、眉毛がこうちょっと低めに流れる眉毛になっちゃうんですね。それがこうマスクしてるとよりこう目立っちゃうんですけど、それがその癖がまあ一つ気になるところかなとは思うんですけど、ただこの作品においてはそれが戦う表情に見えるので、この作品に関してはありかなと、はい、そう思ってます。なので悪いところはないということです、はい、前にもお仕事させてもらったりとかして近い存在にはやっぱり感じてしまうというか、でもなんかそういうちょっとしたね、眉間のシワとかそんなんでもなんか嬉しいですね。その眉間のシワというのはご自身では意識されることあるんですか？ないです。なんだろう、なんか言われたことはあるんですよ、あるんですけど、そうやって言ってくれる人っていないです。大概褒めるしかしないじゃないですか、ありがたいことに。でもそうやってね言ってくれるとなんかねいいのよ。なんだかそれがもう同期のような関係性ということです ね、 ね、ま、もうちょっとね後で聞くから、徐々に予選センターにお願いします。お願いします。